ディープリーク新メンバーオレンジ色担当椿るいです。よろしくお願いします。はい、ということで今日は自己紹介ということで、まあ簡単にね、私の情報というかこう出していきたいと思うんですけど、まず名前椿るい。椿は植物の椿に綺麗の木で椿と読みます。本当は読み方は椿木ってなるんですけど、まあちょっとね、そこはまあ皆さんのちょっとこの想像力というかあれで、ちょっと椿で収めさせていただいております。よろしくお願いします。で、担当からオレンジ色と、私がオレンジ色が好きなのと、あとこうディープギークさんのこのバランスみたいな、メンバーからのバランスみたいなのを考えた時に、なんかすごい並びが綺麗な色ってなんだろうって思った時に、オレンジ色がなんかスッてハマってくれたのでオレンジ色にしました。で、誕生日が8月6日です。まあ、ちょっとあんまり良くない日付なのかなっていう気もするんですけど、ぜひぜひ皆さん、あのハム太郎の日です、覚えてください。みかげさんのハム太郎の日です、覚えてください。特技がダンスがすごい、まあ、得意ではないかもしれないですけど、特技じゃダンスです。まあ、ディープギークの中だとこうダンス担当になりたいなっていう思いをちょっと頑張ってる思いを掲げて頑張ってるので、よかったらダンスの方も見ていただけたらなと思います。ということで皆さんにお伝えしたい、7月2日の秋葉原ゼストさんでのワンマンライブでお披露目となるので、ぜひぜひ皆さん本当にダンスも歌もパフォーマンスも全部頑張りますので、皆さん応援のほどよろしくお願いします。そしてチケットもまだまだね、多分買えると思うので、もうたくさんのファンの方をこう呼んで、お友達家族の方みんなこう呼んで、いっぱいのお客さんで埋め尽くされたゼストさんが見たいです、私は。ということでぜひぜひよろしくお願いいたします。以上、椿るいでした。ありがとうございます。